スーパーサイエンスハイスクール。それは将来の国際的な科学技術系人材の育成を目指して指定された高等学校です。ちゃんとできるわけです。そこでは多くの高校生が科学への情熱を傾けて様々な研究を行っています。その高校生たちが年に一度一堂に会す科学の祭典があります。それがスーパーサイエンスハイスクール生徒研究発表会です。全国各地から集まった科学に魅せられた高校生たちが今年もその熱い思いをかけて発表を行いました。2007年8月2日、この日パシフィコ横浜に全国から高校生が集いました。彼らはスーパーサイエンスハイスクールに指定された高校の生徒たち。それは将来の国際的な科学技術系人材の育成を目指して指定された高等学校です。そこで生徒たちは5年間にわたって科学研究に取り組みます。平成19年現在、スーパーサイエンスハイスクール指定校は全国に101校あります。みなそれぞれ力を注いできた研究を携えて発表に臨みます。スーパーサイエンスハイスクール生徒研究発表会も今年で4回目。1500人以上の参加者が集まりました。課題にしばしば直面すると思います。皆さんには今後社会に出て様々な課題に直面したときに新しい方法や解決策を模索し、自ら答えを導き出すことができる創造性や問題解決能力を身につけ、世界の中で活躍できる人になってほしいと思います。本日お集まりの皆さんの中から将来のノーベル賞受賞者が出るかもしれません。いや、ぜひ出てほしいと思っております。皆さんのご活躍を心から期待する次第でございます。スーパーサイエンスハイスクール生徒研究発表会の発表は分科会とポスターセッションという2つの形式で行われます。分科会は大勢の人を前に決められた時間内で研究内容を発表します。分科会はスーパーサイエンスハイスクールに指定されて3年間研究を行った学校が発表を行います。それまで3年間にわたって研究してきたことをみんなの前で発表する晴れの舞台で、スーパーサイエンスハイスクール生徒研究発表会のメインとなる発表です。分科会は4つのジャンルに分けられ発表が行われます。数学、物理、生物、化学、地学などの中からジャンルごとに分科会が設けられています。今回は4つの分科会で22の指定校が発表を行いました。分科会発表ではそれぞれの分科会から1校ずつが代表で選ばれ、翌日の全体会で1000人以上の聴衆を前に発表を行うことになります。さらに全体会では分科会代表4校の中から最も優秀な発表を行った学校が文部科学大臣奨励賞を手にするのです。一方、ポスターセッションは決められた場所で研究内容をまとめたポスターを貼り、訪れた人に個別に発表します。ポスターセッションはスーパーサイエンスハイスクールに指定されている学校ならどの学校でも参加できます。2日
間にわたり発表を行い、その中から特に優秀な発表を行った5校が表彰されます。ここはポスターセッションの会場、いわば研究の見本市です。今回は全国合わせて84校から魅力的な研究テーマが集まりました。発表を聞く高校生たちもブースからブースへと自由に行き来し、それぞれ興味を惹かれた研究に耳を傾けます。自分たちの研究をいかに分かりやすく伝えるか。いきます。あのキラキラ星っていう曲を、はい、発表されるテーマは実に様々です。これが根っこで、ここからずっと生えてきて、で水苔の生え方っていうのは普通種を作るじゃないですか、植物って。水苔は胞子でできるんですけど、水苔の胞子の作り方が、水苔ここに胞子を作るんです。ここに胞子をつけて、ここからまだニョキって生えるんです。長い時間をかけて探求してきたそれぞれのテーマ。ちょっと白っぽくなってますよね。白っぽくなってますよね。わかりますか？この写真にもあるんですが、この白い部分が X 字のようになっている、それがサワラですね。そうすると、あそこにあるように初めてわかったこと、見つかった新しい現象。新鮮な驚きとともに迎えられる、そうした成果の数々。2階のところなんですけど、ここでめっちゃ動いてるじゃないですか。で次も動いて、でこれを思いつくのにも時間かかって、いやまあ大雑把に言ったらもう試行錯誤っていうか、もういっぱいやって、暗中模索でもうこうかなあかなってもう考えながらひたすらやっていったって感じです。発表者は自分の研究をよりよく知ってもらうため積極的にアピールします。こういうふうにどんどん増えていきます。はいはい、なるほど。方針で計算していってます。なるほど、はいはい、わかりました。はい、実際に島津の分校高度計で優秀な発表は表彰されるため、発表者も力が入ります。感度を高く測ったと言えます。感度の高い急降高度計というものを製作しているんですけど、これで私はリンという物質を測ろうと思っています。やっとここまで来れたなって達成感に満ちてるし、すごい放課後遅くまで残ったりとかしてしんどいこともいっぱいあったんですけども、なんかやっぱりやってきてよかったなっていうのがいっぱいあります。ここで発表できて自分の研究を聞いてもらえる、嬉しいなと思います。素直に。ここで発表される研究の中には高校生のレベルを超えたものも数多くあります。加古川東高校は地元加古川市の地質調査の研究を行っています。これはこの一帯で採れる流紋岩という岩石。加古川東高校の生徒たちは地元一帯をくまなく歩き回り、この流紋岩や火山堆積物が地域によってどのように異なるかを調べて地質図を作りました。その結果、加古川市の地層の成り立ちやマグマがどのように固まったのかについても解明したのです。こちらは増田高校の発表ブース。研究テーマはヒメスナホリムシの生息条件。この時間が関係しているんじゃないかと考えて、彼らは海岸に住むヒメスナホリムシの生態について調べました。ヒメスナホリムシは体長5ミリ程度の生物。海岸の波打ち際に砂を掘って生息します。今回の研究では多くのフィールド調査によって砂の粒の大きさと砂浜の角度によりヒメスナホリムシの生息範囲が限定されることを突き止めました。発表される研究の成果はこうした地道な観察や取り組みが元になっています。
こうした場でお互いの研究を発表し合うことが彼らにとって新たな刺激となります。ここは分科会の会場です。分科会は生徒研究発表会の中でもメインとなる発表です。3年にわたる研究成果が多くの聴衆を前に口頭で発表されます。この装置が8ボルトになったとき初めて作動するものとし、多くの光を吸収することが、各分科会ごとに専門の審査員がいて内容が採点されます。与えられた発表時間は15分、それを過ぎると減点されてしまいます。自分たちの研究を決められた時間の中でいかに分かりやすく発表するか、生徒たちはこの日のために何回も何回も練習を積んできました。こちらの CG にご注目ください。常に重心投影点がシータ角形の中心に来るように各関節のサーボモーターの角度を調節すると、このような歩行が理想の歩行ということが分かります。ではムービーをご覧ください。常にここに重心がありまして、重心投影点が常にシータ角形の中心に来ることが分かると思います。オーロラの光はとても弱いので、この分光器ではスペクトル分析をすることができません。光が傘に貼ったアルミ箔に反射し、ここに取り付けた鏡に向かいます。その近辺の育毛にもその泥壁を突き破って進行し、そして最終的にはその育毛、竹筒の巣全体を、ダメにしてしまうという、特に変化はありません。これはなぜなんでしょうか。右側が、その航空写真で、この緑色の部分が、僕のお家です。内側の部分ですね、先ほどの回路とよく似ていますね。この回路、先ほども言いましたようにこの状態を保持しますので、手をかざすのをやってもこの時の温度が、設定した温度になっているというわけです。しかしこの回路、矢印で示した部分は手動での操作となっています。こうした発表は聞き手にとっても他の学校の研究に触れることができる貴重な機会です。踏み切だとか人口増加とかという問題も重なって、発表後は質疑応答の時間が設けられています。発表を聞いていた生徒たちから鋭い質問が出されます。先ほどブラックバスについてのお話があったと思うんですが、でその際に普段の授業という話で生態系が単純化するというお話があったと思うんですが、それに関して具体的にどのように生態系が破壊されていくのかというのがよく分からなかったので、それをお伺いします。もしブラックバスが船などの稚魚を食べ尽くし、将来池にブラックバスしかいなくなったとしたら、先ほど見せた図のような理想的な池からかけ離れてしまうということが起こります。最後の結論のところが時間とかの関係で弱くなっちゃって、ちょっとその聞いてる人々にはちょっと分かりにくい点もあったんじゃないかなって思うのはあるんですけど、おおむねその部員とかに聞くと面白かったっていう感想が、もらえたんで良かったんじゃないかなと思ってます。はい、なんか同じ高校生とは思えないような研究ばかりで、なんか聞いてるこっちも分かんないことが結構あったんですけど、やっぱり同じ高校生だからこそこう刺激になるものが大きくて、これから学校に帰ってもたくさん頑張んなきゃいけないなと思いました。はい、いよいよ分科会代表校が審査員によって選ばれます。第一分科会は奈良女子大附属中等教育学校のモーションキャプチャーシステムの開発とその応用ということになりました。群馬県高崎高等学校、風の流れの発射をこちらに決まりました。文化会代表に選ばれた
高崎高校のメンバー。彼らは風の流れを目で見えるようにすること、すなわち可視化についての研究を行っています。私たちは風に非常に興味を持ちました。普段風というのは身の回りにある物理現象ですけども、目に見えません。それを目に見えるようにするだけでも私たちは非常にすごいことだなと思って非常に興味を持ったんですね。この風洞装置は一定方向の風を起こすために彼らが工夫を重ねて自分たちで作り上げたものです。風を見るのには線香の煙を使います。線香の煙をこのように入り口から流して可視化を行います。風洞の入り口に線香の煙をかざして出口部分に扇風機を置き、風で吸い寄せることで煙をまっすぐにするのです。まっすぐになってる。大丈夫そうかな。しかし研究を始めた頃は煙をまっすぐにする風洞装置ができませんでした。そこで彼らは理想的な風洞装置を作るためにヘキサパイプというものを発明しました。これは紙を六角形の筒状にしたもので、これを束ねれば隙間のない蜂の巣状の穴ができます。これにより風を見る研究が大きく進歩したのです。整流器と呼ばれるパイプ状の装置を発表に向けて練習にも熱が入ります。束にして整流器に用いていたので実際に映像を撮ってみたのですが、このように穴が小さいためか非常に流れが詰まってしまいました。ストロー自体の穴と比べ非常に大きさが小さいため、風量に差が生じて流れが乱れる原因になっていると私たちは考えました。この六角形の整流器、先ほどの円形の場合と比べるとパイプ同士の間に隙間が存在しないので非常に流れが整います。これは風洞内の風の流れを妨げる原因となるので、やめました。時間どうだった？時間16分20秒、1分20秒オーバー。あ、確かに映像の切り替わりとかがもっとスムーズにいくといいかなって。そうだね、私たちはこういうことからどう考えましたっていうのははっきり述べた方がいい。なるほど。ちょっと言ったんだけどね実験結果を踏まえるとみたいなことは、自分たちが結構苦労してこう実験装置をこう作ってって、でこう煙がこう綺麗に流線を描いたっていうのは結構苦労して完成したわけじゃん。だからそれがもうちょっとなんて言うんだろう、こううまくいった時の感動っていうのをすごく来ました、見てください。もう少し強調できればいいんじゃないかなっていうのは、まだ足んないんじゃないかと。はい。大会2日目。ではいよいよ選ばれました代表4分科会代表4校の発表が行われます。高崎高校の発表です。このように構造物を吹き抜けた乱れた風が上昇気流にぶつかることでつむじ風を生じると考えました。ここで私たちの研究の目的です。この映像の中心部分にストローを詰めているのですが、穴が狭かったためか非常に流れが詰まってしまいました。ストロー自体の穴が小さかったということ以外に、私たちがストローを積み重ねた際にできるこの黒い三角形の隙間に注目しました。この隙間はストロー自体の穴との違い非常に大きさが小さいため、風量に差が生じ流れを乱れる原因を作っていると考えました。これが私たちの製作した整流器で、一辺1センチメートルのヘキサパイプをおよそ400本使っております。では映像をご覧ください。来ました、見てください。この真っ直ぐの流れ、私たちがこの流れを見た時に非常に感動いたしました。可
化を行うことができます。今回の発表では自分たちがいかに工夫して目的の研究を成し遂げたかをアピールしました。花の形質をよく観察してみると、第三分科会の代表は小倉高校です。このように特定の送粉者に適応したいくつかの花形質のまとまりのことを送粉シンドロームと呼びます。この一番にはアントシアの合成酵素に関わる遺伝子に違いがあるのではないかと考え、その DNA の塩基配列の違いを検証しました。送粉シンドロームを支配する遺伝子には連鎖の関係があることが示唆されたことから、これら3つの遺伝子は同一染色体上にあると考えられます。これが今回作成した第4分科会の代表、錦江湾高校の発表です。混合レッド、サフラニン、ニュートラルレッド、フクシン、メチレンブルー、ヤンスクリーンです。化学結合の切断について次に説明します。アストニトリル溶媒の時にはこのようにエオシンのカルボキシル基と炭素酸化チタンがこのようにエステル結合を形成しています。電流電圧曲線から求めたフィルファクターは 20% から 40% でした。そこで私たちは研究のコンセプトとしてゼロから作るというものを掲げました。これにはまずできるだけ市販品に頼らない、次にオリジナルであることを大切にする、最後にブラックボックスを排除する、この3つを含んでいます。奈良女子大学附属中等教育学校はモーションキャプチャーシステムの開発についての研究を行っています。このモーションキャプチャーシステムの特徴は1台のカメラで立体のものを2次元に取り込む技術にあります。今これあのマーカーの奥行きを取得して、使用するのはカメラとマーカーと呼ばれるオブジェクト。彼らは高校で学習した数学と自分たちのアイデアを生かし、さまざまな試行錯誤を加えながらこの複雑なシステムを完成させました。彼らの開発したモーションキャプチャーシステムを応用したのがこの自動追尾型買い物カート。マーカーをつけることで人の動きに合わせて買い物カートがついてくる仕組みです。この複雑な研究をどう分かりやすく伝えるか、初っ端から難しいことを言うとやっぱみんなこう引いてしまうというか、もう分からないものとして切り捨ててしまうんで、やっぱ分かりやすいものから入って、で徐々に分かりにくくしていく。例えばこういう形状認識法っていうのがあるんですが、これはものすごく分かりにくい、こう何をやっているのか分かるんだけど理解しにくいものなんですよ。自分たちはここがすごいんだ、何が自分たちの凄みなのかっていうのをやっぱしっかり考えて、そこをアピールするように考えてます。そこで私たちは色だけではなく形を用いて物体のみを求める方法を開発しました。私たちはこれを形状認識法と名付けました。これは形の特徴で位置を求めるものです。これには図のようなマーカーを用意します。実際に制作したのがこちらです。ここでは簡単に説明しますが、このマーカーの形の特徴を持ったものだけを切り抜くようにプログラムします。するとこのようになります。そしてここから辺の直線の方程式を最小値乗法を使って求めます。この直線の方程式から座標がわかります。これはマーカーの形をもとに認識しているので、このようにマーカーよりも大きなノイズが入った場合でも物体のみを求めることが可能です。私たちはこの技術をベースとし実社会において実用的なものを作ろうと考えました。それがこの自動追尾型買い物カートです。これは従来と違いいちいち押す必要がありません。私たちはすでにこのプロトタイプの制作に成功しています。これまでは画面上で彼らはこの発表で何を目的としてどういう研究を行ったのかということがよく分かるように工夫しました。ありがとうございました。今までやってきたことを、まあ、全部的確に伝えられたと思っています。
努力が報われればと思っています。あと終わった時はもう本当にほっとしたっていうのが一番でした。あとは自分たちの研究が本当に知ってもらえたのかなっていうちょっとした不安面と、まあ、達成感もありました。もう結構緊張してたんですけども、まあ、あの時は無難にこなせたんですけど、今回ちょっと舌をいっぱい噛んでしまったので、まあ、ちょっと不安だなというのはありますね。はい、そうですね、まあ、あります自信は。まあ、きっと優勝しているはずですので、まあ、期待を持って頑張ります。高崎高校の発表は高校生らしく発表してきたので自信はあります。いよいよ文部科学大臣奨励賞、科学技術振興機構理事長賞、ポスターセッション賞の発表の時がやってきました。緊張して発表を待つそれぞれの生徒たち。発表者全員の方ご登壇いただきたいと思います。先輩から後輩へ、3年間積み上げてきた研究に対する努力が今まさに実を結ぼうとしているのです。それでは発表いたします。文部科学大臣奨励賞はモーションキャプチャーシステムの開発とその応用をテーマに発表いたしました、奈良女子大学附属中等教育学校の皆さんです。おめでとうございます。選び抜かれて頂点に立った喜びの声があります。しかし惜しくも受賞しなかった多くの仲間たちの数知れぬチャレンジにも素晴らしいものがありました。高校生たちの科学にかける熱い思い、今回も夢と独創にあふれたさまざまな研究の成果が集まりました。ここで出会った全国の仲間たちから刺激を受け、高校生たちはまたそれぞれの学校へ帰り、そこから新たな研究を作り上げていきます。未来の科学者を夢見て。文化会 その代表として、まあ、1000人を超える人たちの前で発表できたということだけでも、まあ、すごいいい経験をさせてもらえたなというふうに思っています。今研究しているものがみんなに使えるようになったら、それが一番いいと思います。この自分たちで研究したことが将来どのようなことに活かせるかという観点で今後研究を進めていきたいなと思いました。やっぱりこういう研究とかの分野においてリードできる人になりたいと思っています。研究するにあたっていろんなご指導をいただいて、本当に先生のおかげでこういう研究ができたので、今度は高校の理科の私がなって、今まで先生に学んだことを伝えていけたらなと思います。